非常に難しい相手、そして厳しい相手ではありましたけども、最低限の結果とね、また違ったプレーと違った姿でセカンドレグ迎えられると思ってます。自分たちがこのような戦いをしなくてはいけないっていう 新たな、光が見えたと思ってますんで、まあ、ここでね、どういう形でやるってことは言えませんけども、違った姿になると思ってます。まあ、素晴らしいサポーターと素晴らしい選手たちと素晴らしいピッチで、ね、プレスしたことはね、非常に僕のサッカー人生の中でもトップレベルのスタジアムと相手だったかなというふうに思います。